皆さんこんにちは。今回も金ネジキチャレンジ、やっていきますよ。今回は、17戦目の動画となります。相手はモンジャラを出してくるということなので、ここはペリッパーを交換して、モルフォンを引き入れることにしますかね。虫タイプを2体入れるというのは、多少リスクがあるかもしれないんですが、割と私、モルフォンというポケモンを飼っているので、活躍してくれる気がしてるんですよね。というわけで、グッバイペリッパー。君のことは忘れないよ。でもまあ、なんだかんだでタイプ相性的には、そこまで悪くないんじゃないでしょうか。エレブーの弱点である地面タイプには、モルフォンやヘラクロスを出せば、等倍か半減で受けられますし、モルフォンとヘラクロスが苦手な飛行タイプが出てきたら、エレブーを出せばいいわけですからね。炎タイプが出た時は知らん。なるようになるやろ。というわけで、初手はモンジャラですね。草技を4分の1に抑えることができるモルフォンに変えていきますよ。モルフォンからの攻撃で抜群もつけますし、いい感じじゃないでしょうか。モルフォンの技構成、悪くなさそうですね。超音波はいらないですが、さざめきとヘドバクというタイプ1効果力技を2つも抱えているというのは非常にいいと思います。いずれもタイプ的に抜群をつきづらい、なんなら今一つの相手の方が多いくらいですが、そこを特性の色眼鏡で補っていけるというわけですね。2体目は、ルナトーンですか。先手で岩技が飛んできたら目も当てられないですが、そんなこともないと思うので、虫のさざめきで抜群をついていきましょう。オケオケ、非常に順調ですね。ラスト1体は、やる気者ですね。虫技の威力を上げる持ち物を持っているので、さざめいていきましょう。さすがに落とせないですかね。ふっぴょ、モルフォンって神だわ。というわけで、圧勝です。こういう日もあるでしょう。それでは、ご視聴ありがとうございました。